こんにちは。今日は実はずっと作っていたというパフェをご紹介です。こちらブルーハワイ風、作り始めの頃に作っていたもので、ブルーハワイと言いつつリンゴも乗ってるし、イチゴも乗ってる、ワッフルも乗っているという状態になってます。他にも実はこんなに作ってました。また後日ご紹介します。こちらは10月12日のちょこっとマルシェさんに持っていきます。